1分で読書。今回の学びは原子四六、佐藤一斉の自分に火をつける言葉。じゃあ自分はどうなのかという自己向上メカニズム。学び続ける人が大器になれる。博識だとか記憶力がいいとか、話すのがうまい、文章が上手だなんてことは芸であって学問ではない。経験を整理するのが古典。自分に言い聞かせて行っているようなことでも、繰り返せばそれが習慣になり性格になっていく。変化を楽しむのがいい。それを避けようとするなら達人にはなれない。多忙自慢は小物の証。天の恵みあって自分は生きていられる。心を煩わせる全てのことは感謝の気持ちが払拭してくれる。人を相手にせず天を相手にせよ。人が見ていないところであなたは何をしているか。恥を知る自己向上の出発点。恥なきをこれ外れば恥なし。この動画があなたのためになりますように。